お願いいたします。パデコの菅原です。ご説明いただきありがとうございました。ホームページの方にお知らせを出していただいていますけれども、経理処理ガイドラインの改定についてのみ掲示されていまして、それ以外については特にお知らせには載っていないものの、ガイドラインはすでに変更したものが掲載されていると思うんですが、そこの経理処理ガイドラインと、契約とプロポーザル、その違いっていうのは何かあるのでしょうか。ご質問ありがとうございます。はい、経理処理ガイドラインのみお知らせに提示があったということで、他のガイドラインについても、はい、ご指摘の通り、お知らせに掲載すべき内容ですので、追って、はい、こちら対応させていただきます。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。経理処理だけお知らせに載っていたので、それ以外はまだ、なんですかね、正式なものでないのかどうなのか、ちょっとその辺の判断がつかずにおりましたので、すべてお知らせをいただけると助かります。また経理処理ガイドラインにつきましては、変更箇所を赤字にしていただいているんですけれども、契約管理ガイドラインは、もう全般的に改定ということかと思いますが、プロポーザルの方が赤字になっていないので、ちょっと変更箇所を見逃してしまう場合もあるのかと思います。今回たくさんチャットで質問されている中で、ちょっと初めて気づいた点もありました。で、ひな型とのガイドラインに齟齬がある部分もあり、どちらが成果がわからないところもありまして、もうすでに公示されている案件もありますので、早めにそのあたり公表していただいて、プロポーザル提出内容に各社、理解の相違があって、公正な評価がなされるように、そのあたり対応のほどお願いいたします。以上です。はい、ありがとうございます。はい、西野様お願いいたします。はい、ご説明ありがとうございました。3点ですね、ちょっとお伺いできればと思っております。まず1点目はですね、最初の方にお話をいただいた特記使用書の、簡素化、標準化というところなんですけれども、これは質問というよりもちょっとこうコメントというかお願いというところになるんですけれども、使用書の標準化簡素化というですね、方向性は非常に良いのかなというふうには思うんですけれども、で、業務のですね、実施方法とかについては、おっしゃる通り標準化したり簡素化したりっていうところはいいと思うんですけれども、業務の目的っていうところがですね、よくわからない仕様書っていうのを結構ですね、目にしてですね、この業務ってそもそも何を目的として発注されているものなんだろう、特に調査業務とかだと何を知りたくてこの業務は調査業務として出ているんだろうっていうのがですね、わからないものっていうのは結構ですね、見られたりするんですけれども、なので具体的になんかこう工程とかについては確かに簡素化していただいて全然いいと思うんですけれども、業務の目的であるとか、この業務のゴールは何なのかっていうところに関しては、これまでよりもですね、むしろ厚く書いていただければ、まあそれに応じたですね、提案っていうのができるかなというふうに思っていますので、その点はちょっとこうお願いをしたいなというふうに思っています。業務の目的っていうところもなんか標準化するっていうふうに書かれていましたけれども、多分業務の目的っていうところが一番重要で、そこさえきちんと定義設定されていれば、それに向けた最適な方法っていうのはコンサル側から提案できると思うので、そのゴールっていうところをしっかり書いていただくっていうことは、むしろこう標準化したり簡素化したりしない方がいいんじゃないかなというふうに思うところです。
これはお願いとかコメントというところになります。で、2つ目はですね、格付け認定について、質問です。格付け認定のところで、新しく 3つですね、3つの観点から格付けを認定しますっていうのがあってですね、丸1で、過去に JICA 事業で同等の実績があるっていうのがあるんですけれども、これまでってその年次で全て評価されていたので、例えば工事業務、工事では3号なんだけれども、年数が足りないので4号でプロポーザルを出して4号で業務をしていますっていうのがですね、これまでいくつかあるんですね。その場合のこの実績、過去の JICA 事業での実績っていうのは、実際業務としては年次の関係で4号なんだけれども、工事としては3号相当の業務で工事されているので、それは3号相当の業務経験がある、実績があるというふうに見なしていいというところなのかというところをお伺いしたいと思います。で、最後3点目、同じく格付け認定の丸3の、給与水準なんですけれども、こちら昨日の説明会でも質問があったんですけれども、ここの給与水準の算定というところに、残業であるとか休日の勤務であるとか、その賞与っていうものがカウントされませんっていうふうにご説明をいただいたと思うんですね。で、その理由として国交省の単価っていうもののところでもそういうふうに決まっているからというご説明があったんですけれども、すみません、これ私の勘違いでなければ、国交省の単価の設定の基準というか根拠のところに賞与相当額っていうものも確か含まれているというふうに思っているので、そこはもう一度ご確認をいただいて、ここの給与水準 の、 算定基準っていうところをこう見ていただければなというふうに思っております。以上3点になります。ご質問とコメントありがとうございました。1点目の早期使用証の標準化簡素化のところですけれども、目的はですね、スキーム共通の目的という形で標準化しておりまして、例えばギプロであれば業務内容に記載される活動の実施によってそのプロ目達成に資することを、この案件 の、 実施の目的とするというような、そういう概念的な内容になっております。で、ご意見いただいた部分についてはその各案件 の、 実施 の、 本来的なその、何を目的にこの案件を実施するかというその効果的なところだと思います。で、そのあたりちょっと使用書の方にどのような形で工夫ができるかというところは、はい、ご意見いただいて少し検討させていただきたいと思います。ありがとうございました。格付けのところの質問については、じゃあ小森さん、はい、お願いいたします。すみません、私からです。じゃあ合わせてお答えします。一つ目はですね、今松田からも話ありましたけれども、今回標準化しているやつはですね、協力準備調査、技術協力、ギプロということでですね、もう案件の目的決まっていて、協力準備調査であればまさしく案件の設計ということで決まっているものについてはもう目的標準化してますって形でやらせていただいてますと。ですので、もしかしたら今いただいたご意見でいくと、今後基礎調査みたいなものっていうのはともいろんな話があってですね、例えば基礎調査で何て言うんですかね、本当になんかこの現状を分析してほしい話なのか、あるいはその次のステップとしてこのショッピングリストを作ってほしいのかとかですね、そういうところっていうのはやっぱり明確にするっていうのは多分それはおっしゃる通りだと思いますので、今協力準備調査とかギプロみたいな、もう何をするか分かっているものについては今回みたいな整理させていただきましたけれども、これからですね、まさしく基礎調査みたいな話とか、その案件の中身によって実は何を求めているかっていうのを明確にしなきゃいけないものっていうのをどうするかって、これからちょっとその標準化みたいなのを検討していきますので、そこでしっかり考えていきたいなと、いろいろ今のコメントも踏まえてですね、考えていきたいなというふうに思います。これが1点目の話です。それから2つ目の話はですね、これまさしく今後結局評価した結果として、もう経験年数がこれまで足りないとですね、決まってから格付け下げるみたいな話とかがですねあったかと思うんですけど、今後はもう評価の段階でこの人だったらこの履歴書も見てできるということであれば、その格付け、うちでが出している格付けでも契約させていただくという形になりますので、従来みたいな、なんか格付けがですね、選定が終わってからですね、格付け下げるとか、そういうような話っていうのは、今後はなくなりますが、そういうことはもう本来的にはですね、やっぱり格付けで、この業務ができるんであれば、その格付けの
金額で契約するという形になるかと思っています。あと3点目のところなんですけれども、ちょっと昨日もお話した通り、国交省の基準を見ていただくと、あそこには明確に残業代とかそういうものは入りませんというのはまず一つは書いてありますので、そこは入りませんと。あとその今回賞与はですね、おっしゃる通り賞与のところについては入っているんですね。では JICA はこれ実は従来からずっとですね、これまで のガイドライン見ていただいても分かる通り、実はJICA では簡素になるべく簡素にお互いがですね、格付けを認定しやすいようにということで、賞与のところについては実はですね、今までですね、中に入れずに一応確認するって形をずっとさせていただいていました。でほとんどこれでですね、確認はできるのかなというのもですね、基本的に多分このお金で勝負しようというところは、言ってみれば IT 系とかですごいこう若いけれども何千万ってお金もらってる人とかですね、多分そういう人が対象になるのかなというふうに考えていてですね、あ、多分所有のところでそこでこう逆転するかどうかみたいな話っていうのはケースとしてはすごく少ないのかなと思っていて、そういう意味で勘弁性をですね踏まえた上で、多分皆さんからするとその企業の少々だけでですね、簡単にそこで判断できるような形ということの仕組みを今考えて出しております。ただ今後その中でですね、どうしても賞与があるとこの逆転しますとかそういうような話っていうのが具体的に出てきた時にはですね、ちょっとそこはまた正しくそのお話はですね受けて、ちょっと個別にそこの部分はそういう事例があればですね対応させていただくみたいなこともちょっと考えたいと思います。私からはとりあえず以上でご回答させていただきます。もしそれで何かあればですね、また意見交換できればと思いますので、よろしくお願いします。ありがとうございます。クイックに回答申し訳ございません。補足をいたします。ご質問いただいた格付けについて、はい、業務としては3号だったけれども年数が足りなくて、実績としては4号で契約をされているものについて、もともとの業務が3号だったので、それをもって3号をということで申請してよろしいかというご質問だったと理解をしております。そうです、はい、その通りです。実績としてはどうしても4号というのが残ってしまいますので、これはもともと3号業務でしたといってもですね、4号相当に、業務の難易度を下げたかもしれないというところがあるので、その場合は過去の JICA 事業の格付けの実績というよりも、経験実績等から必要な技術水準にあると判断されるという、こう丸2のですねものを使って、例えば4号経験がもうすでに3件4件あって十分3号をできるんだとかですね、そういったご説明をいただけるとよろしいのではないかというふうに思います。はい、補足以上でございます。はい、ありがとうございます。1点目の使用書の件はおっしゃる通り、むしろ調査業務とかそういうものを想定していたので、はい、お答えいただいた通りご検討いただければと思っております。で2点目も今ご回答いただいて非常にクリアになりました。ちょっとやはりこう年次の低い人には未だにちょっと厳しいなっていうところはありますけれども、ちょっと過渡期なのでしょうがないかなっていうところは、はい、あります。で3つ目のところですね、すいません、同じ資料を見ているのかちょっとわからないですけれども、国交省の方については残業とか休日手当は割増分は含みませんっていうふうに書いていて、残業した時間分の対価そのものは入れませんとは書いてなかったと私は読んだので、ちょっとその辺は改めてご確認いただければと思っています。で賞与を含まないっていうのはやっぱりちょっと厳しいなっていうところがありまして、皆さんどういうこう雇用形態されているか分かりませんけれども、やはりコンサルタントってある程度こう実績主義的なところがあって、そこっていうのがこうボーナスとして反映されているという形で、こう全体としての人件費っていうのが出てるっていう、少なくともそういう形を取ってるところっていうのも少なくないと思うので、基本給だけで見られるとちょっと丸三っていうのは厳しいなっていうところはあります。まあ、一応そこは、はい、コメントというところでご検討いただければと思います。あ、分かりました。まあ、ちょっと私らも今のコメントよく分かりましたので、なんか実際そういう商用のコンサルタントのですね、業界のやっぱりそういう支払い方というか給与の出し方みたいなところでですね、そういう形でなんかいろいろあるんであれば、ちょっと我々もちょっと今後ちょっと考慮したいと思います。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございました。飯島様、挙手いただいております。お願いいたします。
はい、国際テクノセンターの飯島です。聞こえますでしょうか？はい、聞こえております。はい、ご説明ありがとうございました。1点、格付けのところで私も質問があります。今回の格付けで、格付けの認定方法の変更で、3点、先ほどお話もあったように過去の実績と経験実績で、あとは給与水準、この3点で認定、を確認すると書いてあるんですけども、まあ、1番の過去の実績があるかどうかに関しては分かりやすいと思うんですね。で、まあ、3つ目の給与水準も分かりやすいんですけど、2のところで経験実績等から必要な技術水準にあるかどうか確認する、判断するというのがちょっとややふわっとしているなと思っていて、具体的に若手で、まあ、4号に、で、なんだろうな、提案するといったときに、この業務従事者の、4号の資格、まあ、簡易な情報収集分析業務とあるんですけども、初めてコンサル担当会社に入って4号で出そうと思ったときに、過去にその、まあ、JICA さんでの経験がない場合、まあ、こういった情報収集分析業務が簡易なものができますっていうのは、この格付け認定シートでどのようにアピールすればいいのかというのがちょっとイメージついてないんですが、どのようにすればいいんでしょう。あと、まあ4号でちょっと実績を積んで3号に上がろうと思ったときも、例えば過去に4号何件やってるから、この人はもう3号でいいですねっていうような何か基準みたいなのがあるんでしょうか。よろしいですか。このところにつきましては、明確な基準があるというよりはプロポーザル作成ガイドラインに示させていただいている格付け基準の記載で、これに相当しますよというところを、定性的にですね、もうアピールいただくというところかと思いますので、いろんなアピールの仕方、いろんなこれまでの経験があろうかと思いますので、その格付け基準を満たすというふうに第三者が読んで、あ、そうだなと思えるようなアピールをしていただければよろしいかと思います。まあ、1の JICA 事業で同等以上の格付けの実績があるというものに比べて、2は非常に幅広い経験を救うというところになっておりますので、そこで過去には4号しか経験がないといったところでも、例えばその4号業務をやりつつも、ちゃんとこう3号に相当するようなことを実質的にやっておりましたと、こういったような記載をいただくと、そのアピールの仕方をですね、格付け基準を満たしているなというふうに読めるようにしていただければよろしいかと思います。そこはアピールの仕方だと思いますので、ぜひとも工夫をしていただければと思います。以上です。なるほど、よくわかりました。どうもありがとうございました。はい、ありがとうございます。続いて平野様お願いいたします。中部電力の平野と申します。23ページ目のスライドなんですけど、業務主任者以外の業務従事者も、業務の実施方法というところで、評価されるっていうちょっと認識なんですけど、これ、例えばプロポーザルとかで、こういう人をちょっと当てたいというちょっと提案するときに、これ全員分が評価されるっていうイメージなんでしょうか。以上です。評価とし、はい、はい、すみません、ちょっともう一度ご質問をお願いしてもよろしいでしょうか。うまく聞き取れませんでした。はい、業務主任者以外に業務従事者っていうのも、この変更後のですね、業務の実施方針等というところで評価されるという認識なのですけど、例えばプロポーザルとかでこういう人をこういうふうに計画立てて業務を当たらせたいという提案するときに、その提案する全員の業務従事者が評価されるという認識でよろしかったでしょうか。は
はい、要員計画のところでですね、この案件についてはどういう体制でどんな要員で実施をいたしますという意思表明をしていただきますので、そこで、全体の体制について評価をさせていただきます。ということは各個人の、内容は評価されずに全体の体制を評価されるということでしょうか。はい、そうですね。要員計画については例えば A という担当分野についてはこういう人がやって、この人についてはこういう経験を持っているので、我が社としてはこの人をこの分野に当てるんですといったような記載もしていただいているかと思いますので、そういったところを見させていただくと、個々の履歴書はつけていただかないんですが、そういった記載をもとに全体の体制評価させていただければと思います。わかりました。じゃあ各個人もそのダイジェストで評価されるということを理解いたしました。ありがとうございました。ありがとうございました。他にご質問等終わりの方いらっしゃれば挙手お願いいたします。あ、大塚さんお願いいたします。はい、お疲れです。ご説明ありがとうございます。聞こえますでしょうか。はい、聞こえております。はい。45ページのスライドなんですけども、今回、ランプサム導入するということで、JICA さんにとっても、我々受注者にとっても、非常に大きな制度、改革だなという認識を持っております。で、この45ページのスライドでは、一番下に実施状況をモニタリングと、1年間施行で、1年後に本格導入するということで、1年間モニタリングと。で、このモニタリングなんですけども、多分今日ご説明あった登記使用書、その記載項目の部分は、統一的にギプロの本体と、協力準備調査の有償無償で JDS、で、それ以外にはいくつか順次作っていくということだと思うんですけども、やはり中身の問題だと思うんですよね。先ほどの方もおっしゃらしたと思うんですけど、やっぱり中身がしっかりしていないと、その後の案件がスムースに動かないなということもあるので、やっぱりその登記使用書の質の評価をする必要もあると。で、あとは、格付けの認定、これもその監督職員の、手のひらに乗ってしまっていると、ちょっと言い方が適切かどうか分かんないんですけども、そういったことがあると、例えば、ある、LINE に対して、JICA の職員の A さん、B さんで、認定が違う可能性も十分あるのかなというのもあったりとか、あと評価も、従来のその多くの評価項目を、集約して、短くして点数の差が、つくようになった。その集約の仕方が適切なのかどうか、点数も差がついているのかどうか、さらには、ランプサムという、契約を導入するということで、JICA さん、そして受注者さん、やっぱりなかなかランプサム契約を十分理解していない部分があって、先ほどの説明の中にもですね、登記使用書に書いてない業務を指示したりとか、書いてあるんだけど、拡大解釈で業務指示があったりとか、あるいは契約する前に業務指示をしてくるとか、そういった正直言ってお粗末な内容をも事例もあるので、この辺の窓口の事例なんかもモニタリングをしていくと。で、こういったモニタリングの結果については定期的にエクアの方とですね、共有いただいて意見交換をさせていただければなというふうに思っております。我々もですね、ランプサム導入はやり方によっては収益がアップするっていう理解はしておりますので、極力双方ウィンウィンの形になるような形でいい方向に進めていきたいと思いますので、ぜひともモニタリングの結果については共有していただいて、意見交換をさせていただいて、より制度に作り上げていければなというふうに思っておりますので、よろしくお願いします。以上です。大塚さん、ご意見いただきありがとうございました。定期的に意見交換させてくださいね。よろしくお願いします。はい、こちらこそモニタリングはぜひ一緒に実施できればと思っておりますので、よろしくお願いいたします。
よろしくお願いします。他にご質問とチャットですでにいただいていて、まだ回答されていないというところでご発言いただいても結構ですし、何かございましたら、ぜひこの機会ご質問いただければと思いますので、よろしくお願いいたします。もし他にございませんようでしたら、本日の説明会、一旦以上とさせていただきまして、後日また質問等への回答をまとめた形で、西野様、お願いいたします。すみません、何度もすみません、どなたも手を挙げられないので、この機会にということなんですけれども、ちょっと質問というか、多分コンサル側の実態的なところも多分あると思うんですけれども、上限額のところについてお話をいただいたと思うんですね。で、上限額っていうのが提示されるようになって、結構いろいろとこう考えやすくなったなっていうふうには思う一方で、上限額って示されると、価格評価の観点からすると、実質的にはその上限額の8割っていうところをみんな狙って出してきてるっていうのがおそらく現状だと思います。で、その中でこの46枚目のスライドの4のところですね、別提案、仕様書に書かれていないんだけれども、コンサルタント側からこう追加の提案をしたいっていうときに、なんだろう、うまく伝わるか分からないんですけれども、上限額の8割っていうところを狙ってみんなこうプロポーザルをこう価格を設定していくんですけれども、追加提案をしたいっていうときに、別にそれって上限額を超えているわけではないので、単純にそのプラスアルファのコストがかかるような別提案っていうのをしてしまうと、上限額を超えるものにはならないので、別見積もりとはならないんだけれども、金額が上がってしまうので価格点が下がってしまうっていうことで躊躇するっていうことは、実際我々も何度か経験をしているんですけれども、伝わってます？その辺ちょっとこの上限額の提示っていうところの意図からすると、多分上限額をしっかりこう設定することによって追加提案をしやすくするっていうのが一つ意図としてあるのかなというふうに理解をしたんですけれども、多分実態はそううまくならないんじゃないかなというふうに思うので、ちょっとそこの制度設計っていうのは少しあるといいなっていうふうなところは思っています。すいません、ちょっとこの場でこういう話をするところではないのかもしれませんけれども、ついでの機会なので、まあ、そういう状況があるというところはちょっとお話しさせていただきました。はい、ご意見ありがとうございます。一応価格競争があるものは上限額の8割を価格点の上限とはしておりますが、必ずしも8割にして価格点を満点を狙わないと受注できないという状況をじゃなくするために、今回のプロポーザル評価の改定でも技術点の差異をできるだけつけてですね、別に8割じゃなくて、よくて、上限の中でできるだけいい提案をしていただけるように、技術評価の方のメリハリをよりつけるというような方に改定をしております。そのため、ちょっと絶対8割にしなきゃいけないというところではなくて、まあ、技術提案に自信を持っていただいて適正な価格で、見積もりは出していただき、上限額を超える場合は別提案別見積もりでしっかりとご提案をいただければなというふうに思っておりますので、ちょっと皆さんの方でも本当に技術点これで差がつくんでしょうねというのはまだ疑心暗鬼で、今まで結構差がついて1点とか2点とかで
怖いので価格を非常に下げておりますというのが実態かと思いますが、今後今回の評価の見直しを踏まえてですね、あ、技術点でこんだけ差がつくんだったら価格無理して別に上限の8割じゃなくていいなというふうに思っていただけるように運用をしていきたいなというふうに思っているところです。以上です。ありがとうございます。はい、おっしゃるところは非常によくわかる一方で、価格点は絶対下がってしまうけれども、技術点がどれだけ上がるかっていうところで、多分こちらのこう提案がどこまで評価されるのかっていうところの、コンサル側と JICA の間の多分その、なんだろう、信頼関係的なところも多分あると思うので、そこはこ うまく有用な提案っていうものを積極的に出したいなと思えるような形で、今後うまくこの制度っていうのが運用できていけるといいのかなというふうに思っております。ありがとうございます。ありがとうございました。はい、高坂様、お願いいたします。オリエンタルコンサルタンツグローバルの高坂と申します。聞こえておりますでしょうか。あ、はい、聞こえております。はい、です。チャットの方でも質問をさせていただいたんですけれども、コンサルタント契約プロポーザル作成ガイドラインの様式4の1なんですけれども、その1ですね。以前の、ガイドラインでしたは、おおむね10年以内のものというふうに書かれていたんですけれども、今回からは過去10年以内というふうに記載されていますけれども、今回からはもう10年以上前のものは評価をしていただけないということなんでしょうか。はい、原則10年で10件という形で見させていただきました。ただ、挙げていただいたところで、過去のものについては基本は、はい、評価しない形で考えてます。はい。承知いたしました。ありがとうございます。以上です。あ、はい。ありがとうございます。可能です。これ、あ、これはチャットに対する。あ、はい。ありがとうございます。他に、ご質問等おりましたら、ぜひ、いただければと思います。あ、すいません。お名前が表示されていらっしゃらないですが、今、挙手いただいている方、ぜひお願いいたします。インテムコンサルティングの武田と申します。あ、武田様、はい、お願いいたします。はい、今日はですね、説明会を開催していただきありがとうございます。今の、方のご質問に、まあ、追加というような形なんですけれども、その10年以内の意味合いなんですが、例えば非常に長期にわたる案件で、お尻の部分がですね、10年にこう引っかかるような形であれば、10年以内というふうに見ていただけるんでしょうか。あり、はい、ありです。はい、ご理解の通りです。はい、ありがとうございます。契約開始時は10年前でも、つまり契約開始時は10年前でも、要は履行期限が10年以内であれば問題ないという理解でよろしいでしょうか。はい、その通りです。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。続いて木田様お願いいたします。あ、もしもし、グローバルグループ21ジャパンの木田と申します。本日ありがとうございます。今の質問に追加ですみません、お伺いしたいのですが、10年前の類似業務案件で類似3件に載せたいものがある場合、ギリギリアウトぐらいの場合でもやはりもう完全に評価されないので切った方がいいという判断をしなければいけない可能性があるということでしょうか。ちょっともうこれは受注した後の案件で、たまたま今年受注した弊社の案件でそういったものがありまして、フェーズ2の調査を行うにあたって応募するのにフェーズ1の調査をやりましたということをちょっと類似の案件に挙げていたケースがあったので、似たようなことがあった場合、10年前であったらもう評価されないということで一切関与しない方がいいということでよろしいですか。はい、そのご理解でお願いいたします。わかりました、ありがとうございます。ありがとうございます。
他にもぜひ積極的にご質問、それからのコメント等いただければ幸いです。ぜひお願いいたします。あ、はい。あ、浜中様、お願いいたします。あ、すいません、日本公営の浜中です。ちょっと先ほどの質問の続きのような形なんですが、例えばあるプロジェクトで同一国で類似案件が10年以上に前に行われて、で、まあ、それが久々行われますという時も、それは10年経っているからもう足切りということでよろしいのでしょうか。またあの同じような類似案件であっても同じ国で。はい、そのご理解でお願いいたします。わかりました。ありがとうございます。ありがとうございます。他にご質問等ございますでしょうか。もし他にご質問等ございませんようでしたら、はい、本日の説明会、残り30分ございますけれども、一旦終了とさせていただければと思います。よろしいでしょうか。大丈夫でしょうか。はい。それでは、はい、またですね、質問回答の窓口と、ホームページ上でもご案内させていただきたいと思っておりますので、何かございましたら、いつでもご遠慮なくご連絡をいただければと思いますので、よろしくお願いいたします。それでは、最後に、三井部長より、閉会のご挨拶をさせていただければと思いますので、お願いいたします。こうした機会、非常に良い機会を提供できたかなというふうに思います。まだまだ質問ある場合ではですね、個別に連絡いただく等をしてですね、お互い理解を深められるかなというふうに思います。で、皆様からいただいた意見はですね、私たち政府の主観者として、しっかりと判断をさせていただいて、取り入れるもの、取り入れないものを多く判断していくと、その時には冒頭で私が話をしたように、目的達成のために必要か必要じゃないかという観点、を持ってですね、しっかりと判断していきたいというふうに思っております。公示もですね、明日第4回目、新方式第4回目の公示になってですね、経験を私たちも積むことによってですね、皆さんにフィードバックもしやすくなると思いますので、引き続きですね、よろしくお願いしたいと思います。今日はどうもありがとうございました。